すいません。すいません、言わなくていい。ちょっとだけお休みさせていただきます。はい。年末年始もぶっ続けでずっと仕事をし続けてきて、さすがに辛いってなってきたから、一週間ほどお休みを取ろうと思ってます。はい。金曜日と日曜日には、その総集編みたいな感じで、動画投稿しようと思っているんですが、新しい動画投稿はないので、ご了承ください。ちょっとだけお休みさせて。ちょっとだけ、そう、スキー行きたいなって思ってね。最近疲れが溜まって。疲れが溜まってね。一回ゆっくりして、体いろいろ整えて、また再開したいと思いますので、皆さんちょっとだけお待ちください。ちょっとだけ、かなり長くしようと思っているので。それはそれでお楽しみください。ありがとうございます。あ、懐かしいなって思ってくださる方もいれば、うん、こんな動画あったのって方もいるかもしれないんだけど、どういう動画にするかちょっとまだ決まってないんだけど、お楽しみいただければなと思いますので、少々、お待ちください。お待ちください。では。緊急速報です。おなんと、K&Zoo活が、トップル公式インフルエンサーになりました。イェイ。あの有名な、トップルさんからのオファーですよ。はい。すごくない？私も受けて、高校生の時に、103点くらいだったと思うんだけど、あっか。高校生で103点。今度、ズーカツさんが受けるにあたってね、目標は何点なんですか？ 60 点。うぅー低いと思わないね、いや、そう、意外と、トップル基準でいくと高いんですよ。すごいんですよ。試しに一緒に受けませんか？皆さんも、ぜひ一緒にズーカツさんとテストを受けてみてください。もし、今、受けたいって方がいらっしゃったら、10% 割引キャンペーンもやってます。うぅー、これを使って一緒に受けましょう。ぜひ皆さんも頑張ってみてください。概要欄から見てみてね。ウー